はい、皆さん、翔太です。本日も一般的な翔太に体の秘密や可能性に楽しく紹介させていこうと思っております。はい、本日ですけども、初速を上げるもも裏の作り方について、ね、紹介させていこうと思っております。初速を上げるためにですね、もも裏が必要だってよく言われますよね。ハムストリングスだったりとか、大臀筋だったりとかね、まあ、この辺が必要だってよく言われるんですけども、ここをね、一生懸命鍛えてですね、ムキムキにしても、意外と初速って上がんないですよね。なんでかというと、これちょっとしたコツがいるんですよ。初速を上げるためには、ただただもも裏を鍛えるだけではなくてですね、ちょっとした使い方のコツがありまして、それをですね、しっかりと練習していかないと、初速って意外と上がってこないという形になりますので、ぜひですね、こちらのボードで、初速が上がる人の特徴、初速が上がらない人の特徴ですね、紹介させていただいてですね、後半ですね、実際にその初速を上げるためのトレーニング方法ですね、紹介させていこうと思いますので、最後まで見ていただければと思っております。では始めていきます。はい、ではやっていきます。初速を上げるためのもも裏の作り方についてね、紹介させていこうと思うんですけども、何が違うかですね、初速が苦手な人と得意な人、一体何が違うかというと、これです。股関節屈曲位でハムストリングスが使いづらいか、使いやすいかっていうのが大きな特徴ですね。股関節屈曲位ってどういうことかというと、要はここですね、股関節がこう体幹のラインに対して屈曲している、要は曲がっている状態だってことですね。逆を言うと、この伸びている状態がまあ伸展位っていう形になってきます。で、まあ、屈曲位というのは体幹前傾位なわけですよ。まあ、体を前に傾けると相対的に股関節曲がるので、股関節屈曲位はスタートダッシュの姿勢ですね。初速を上げるための姿勢っていう形になってきます。で、この角度の時に、このもも裏ですね、ハムストリングス、まあもうちょっと大臀筋とかですね、この辺がうまく使えるかっていうのが結構重要になってきます。これどういうことかというと、この、ここで使える人って、ここが苦手な人ってですね、こっちだと大丈夫な人がいるんですよ。要するに体起きて股関節伸展位だと、ハムストリングス、大臀筋、もも裏がうまく使える人。要は体が起きてくればスピードが出る人っていうのがいてまして、でも体が前傾している初速のこの曲がってる状態になると、もも裏の感覚がうまく入んなくて前ももに入っちゃってブレーキにかかってしまう、膝が崩れるような走りになってしまうっていうようなタイプの方がまあまあいてるんですよね。初速が速い人っていうのはこの曲がった状態、屈曲位、股関節屈曲位でも最初からもも裏にポンって力が入るんで、スタートダッシュが初速がいくっていう形になってきます。で、これってね、まあ、簡単なチェックでできまして、まあ、これ、後でもね、紹介させてもらうんですけども、こういったお辞儀の姿勢をとって、体を起こす練習をすると、このお辞儀から起こす瞬間に、もも裏に感覚をこうポンって入れる人っていうのは、要は前傾位でももも裏が使える人なんですよ。でも、このお辞儀したこの姿勢が、まあ、そもそも苦手な人、もしくは前傾したところを起こそうと思った時に、なんだかもも裏の感覚がちょっと薄いなと感じる人はですね、実は前傾位での、もも裏を使いづらい人、起こしてしまって股関節伸展にしてしまえば入るみたいな感じの人はね、結構いてまして、そういった方ってのは初速が結構苦手でスピード、まあ、体を起こしてきてスピード乗ってくればまあ走れるみたいな感じの体になってですね、まあ、もちろん両方苦手な人もいますし、両方できる人もいてたりとかしますので、まあ、目指すべきはまあ両方できるというのがまあ理想ではあります。なのでですね、あなたがね、初速を上げたいと思ったらですね、この体幹前傾位、股関節屈曲位でも、もも裏、大臀筋、ハムストリングスをうまく使えるような体を目指す必要があります。はい、ではですね、実際にそこで使いやすくするような練習でやっていこうと思います。はい、ではね、初速を上げるためのトレーニングで、ね、やっていこうと思います。まずね、一回やっていただきたいのは、股関節を中心にしたお辞儀動作から起きる動きですね。お辞儀、起きる動きですね。これをやってもらった時に、この辺でもちゃんとお尻の感覚が、この辺でも十分にちゃんと入る人ですね。ここでも全然ちゃんとお尻の感覚が入るなって人は、前傾でもドーンとね、もも裏で地面を蹴れるので、初速が結構上がる人って形になるんですけども、なんか、この辺だと、なんか力入りにくいなみたいな。でもちゃんと起こしていくと、ここだとお尻ちゃんと感覚が入るな、みたいな人はですね、前傾の時に、もも裏がぼやけて、前ももに入って力が伝わりにくくて、まあスピード乗ってきて体を起きてくると、地面蹴れるみたいな感じの初速が苦手な人なんですよね。で、もっと苦手な人になってくると、そもそもこの姿勢自体が取れなくてですね、腰がこう曲がってしまう感じですね。この腰が曲がってきてしまう感じになったりとか、逆に腰が反っちゃって、すごいお尻、腰が固まる感覚になって、ここに感覚薄くなっちゃう人。この2パターンの人がすごくいるかなと思います。なので、腰が、どっちにしろ腰に負担がかかってな、みたいな動きになってる場合は、
桃浦、ここに、ね、感覚が入らないで、ここで受けちゃってるので、うまく使えないというふうに思ってください。でそういった人が、今からやる練習の後に、股関節曲げた状態でも、ここにね、感覚が入るようになれば、まあ、うまくね、初速が上がる感じになれたな、というふうに思っていただければなと思います。ではですね、実際にトレーニングやっていくんですけども、まずコツはですね、とにかく楽なところからスタートするというのがもう間違いなく大事です。これめちゃくちゃ大事です。いきなりね、この難しいところまで行って、前もも入んないようにとか、腰固まんないようにとか、いろいろ気をつけてやってもですね、うまくいきませんので、むしろこのいろんなところ固まっちゃって、結果的にももらもっと使いにくくなるみたいなことが起こってしまいますので、まずはできるところですね、難易度を下げて、簡単なところ、まあ、特にここですよね。初速苦手な人って、ここ苦手でも、ここができたりするんですよ。要は、体を起こした時にはもも裏で蹴れたりするので、体を起こしたところで、お尻を意識をしながら、股関節伸展方向、要はこう、蹴り出すような、ここの動きの練習を、ここでしてもらいます。人によっては、ここじゃなくて、この辺の人もいると思います。伸展まで行くと抜けちゃうんで。でも、この辺の方が張りやすいって人もいると思うので、あなたにとって最もお尻が使いやすい場所。で、かつ腰が楽なところ、前ももが楽なところですね。前ももに張っちゃってるってことは、後ろはあまり効いてない証拠でもありますし、腰に張っちゃってるってことは、これはね、大腰筋側とか、ちょっと今日は話してないですけども、実はインナーマッスルで非常に大事なの。大腰筋側が抜けちゃうとですね、もも裏も連動して使いにくくなってしまいますので、この腰の力みがない、前ももが使いに、張ってこない、かつ、もも裏ですね、お尻に感覚が気持ちよく入る場所を探して練習をしてください。人によってはこの辺の人もいますし、浅いこの辺の人もいるかなと思います。でそこで、何回かね、やってると、どんどんこの、ね、お尻の感覚が気持ちよく入ってくるかなと思います。で入ってきたら、少し角をね、なんだか、もうちょっとなんか保したくなってきたな、みたいな感じになってきます。なってくると、その角度を少し広げていきます。こんな感じで。そうすると、先ほどはね、この辺に行ったら、腰反ってたりとか、腰丸まったりとか、なんか前ももに入ってたなぁと思う場所でも、ちゃんとお尻のね、もも裏の感覚が入るような感覚になっていきますので、今度はその辺までエリアを広げて練習をしていきます。っていう風にやっていくとですね、どんどんこの前傾できるエリアが増えてきて、股関節が屈曲、使い感前傾でも、腰があんまり力まない、前もも力まない、かつ、お尻がうまく使えるような状態になっているっていうような状態に持っていくことができるかなと思います。っていう感じですね。で、まぁ、ちょっと一個コツとしてはですね、このお尻使いたいと思うがあまりに、お尻ですね、お尻とかももらを、こう、グッて締めちゃう。こう、力入れようと思って、グッて入れちゃうとですね、こう筋肉って、こう、グッてこう固めてしまうとですね、実はこの関節運動、綺麗にこうやって出ないですよね。こうグッて固めちゃうと、これ固まっちゃって動かなくなっちゃったりしますので、コツは、とにかく気持ちよく動かす。楽に動かせるところを探してください。楽に、ここがうまく使えるところ。ここを一生懸命効かしに行こう、みたいな感じで、やってしまうと、意外とですね、このもも裏がうまく使えなくて、なんかいろんなところに力が入って、まぁ、結局的にね、なかなかもも裏の、この屈曲のもも裏の使い方がうまくなりませんので、力まない。とにかく力まないで、楽にもも裏を使えるところを練習をします。あくまでも体の使い方の練習になりますので、筋力を鍛えるっていう練習ではないですよね、これは。筋力はまあ他の練習でもちろん鍛えてもらったらいいと思うんですけども、これはあくまでもこの股関節を曲がったところでもうまく使えるようになるための体の使い方の練習になりますので、とにかく楽にっていうのを優先してやってください。で、結果的に、まあ前傾でもお尻がね、ちゃんとここでもちゃんとお尻が、感覚がちゃんと入ったなーって感覚があったら、それで OK って形になります。で、走ってもらったりすると、まあ、前傾でもモーラをグンとね、地面を蹴るようなことがやりやすくなっていると思うので、多分走りやすくなるかなというふうに思いますので、ぜひともね、一度やっていただければなという形に、思います。なかなかね、モモーラって、こう、使いたいと思ってても、なんか結構使いにくいって人がいて、それを使えるようにしようと思って、一生懸命意識して、逆に固まって使いにくいみたいな方がね、まあまあいてはりますので、とにかくこの楽に動かせるところで練習する。もうこんなんでいいんかなみたいな。なんかトレーニングってもっと難しくさせて、なんかこうきつくしないと効かないんじゃないかって思う人いると思うんですけども、まあ筋力を鍛えたりとか体力を上げたには、
きついことをしないと強くならないんですけども、ことこうやって体のスキルを上げていくっていう時はですね、逆で、一生懸命きついことをやればやるほどにこうスキルの感覚感度悪くなっちゃうよね。精度を上げていくためにはできるだけ楽なところを、できるだけ簡単にできるところを目指して練習をしていくことによって、相対的にね、こう土台が上がっていって難しいことができやすくなるっていう流れがありますので、ここで間違えないようにぜひやっていただければと思います。難しいことやってももちろんできるようになるんですけど、めちゃくちゃ大変なんですよ。もう本当に足の指で字書くみたいな感じの練習方法になっちゃって、それだったらちゃんとね、右手で字書く練習しましょうって話になりますので、とにかくやりやすいところ、できるところから、まずしっかりとね、確実に習得していただくっていうのが、モモラをね、うまく使って初速やるための、コツになりますので、できるところ見つけて、あなたの特徴を生かしてですね、練習していければと思っております。はい、ということでね、今回の内容はね、ここまでさせていただこうと思っております。広瀬先生、ツイッター、インスタもやってますので、そちらもチェックフォローよろしくお願いいたします。またですね、オンラインスクールも営業してますので、もっとね、体の秘密が知りたいなって方はですね、概要欄貼ってますので、また覗いていただければと思っております。もちろんね、広瀬先生自身は大阪にありますので、直接いただきますね、あなたの体の状態をしっかりと分析して、今の体に沿ってですね、何が必要かということを分析して、メニュー組んだりとか、実際成立してね、インナーマッスル使いやすくしたりとかってこともやってますので、興味のある方はね、ぜひ大阪までいらしていただければと思っております。なかなかね、いけないって方もね、オンライン、ズームってアプリ使って画面越しのトレーニングしようとかもやってますので、そちらもね、まあ、興味のある方はまたホームページの方から覗いていただければと思っております。はい、ということで今回はこれで以上にしていただきます。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。